もうチャンネル登録ありがとう。ほら、リリカのこれを見て美味しそうだなって。チャンネル登録をしてくれる人もいる。メンバーに入ってくれる人もいる。ちょっと、チャンネル登録しましたとは書いてあったけど、別に美味しそうなのでとは書いてなかった。うん。まあ、でもきっとそういうことだろう。もう少し食べ物のことを勉強した方がいい。難しいなぁ。家庭科の授業受けるか。ねえ、栄養バランスって難しいね。でもリリカ今まで生きてきて一度たりとも栄養バランスのこと考えたことないけどね。30代になる頃にはぽっちゃりリカになりそうで心配です。ぽっちゃりリカにはなりたくねえ。それでも愛する自信あるけど、健康は大事にして。まあ、ぽっちゃりしたら下でお腹プリプリできて楽しいからね。いやでも、ちゃんといいものも食べたいと思います。25過ぎたら考えないといけない。なるほどね。まあ、まだ23歳だから、うんうん。この話は一旦終了しましょう。塩分過多だと水分溜め込んで足が太くなる。リリカ、下半身デブなの？そういうこと？昔から。下半身デブなの？そういうこと？むくむんだ！塩食べるのやめます！脱塩！心当たりしかない。心当たりしかない。いや、マジでね、太ももだけめっちゃ太いんよ。リリカ。太ももも、ふくらはぎもめっちゃ太いん。上半身は、あばら浮いてんだけど、太ももとふくらはぎだけ、もうなんか本当にパンパンないんよ。マジで。やばい。終わってる。太くていいよ。趣味だろ、それ。やめろ、減らすな。めっちゃ好きになりましたじゃないんだよ。好きになるな。嬉しいけど。太い方が好き。聞いてないんだ。まあ、ほんならええか。一緒見のれくん、一緒見のれちゃんが好きならそれでええか。別に誰に見せるでもねえしな。どうせ外出るときはパジャマの上からな、ロングスカート履いてっしな。うん、大丈夫やん。